北六頭皮連は、低花頭皮連続の多年層。茎は直立し、高さは100から180センチメートルになる。茎に翼があるが、あまり明瞭ではなく、肺褐色の難毛が密生して、上部は3から10回、時にそれ以上分子する。花時に根室葉は存在しない。茎の下部につく葉は、角質で、しばしば鈍い光沢があり、葉診は、 卵形から卵心形、長さ14から2 7トル、幅12から2 0トル、先は単語を A 戦等、基部は浅い心形、または深い心形になる。葉の表面の全体と裏面の葉脈状に肺褐色の難毛が生える。傭兵は長さ10から4 0トルになり、広い翼がある。茎の上部につく葉は、強卵形から皮心型で、 上部肉に,に従って小さくなり短い傭兵がある。下期は9から10月。登場花序は三棒状または三形状に多数個が密集してつき、頭花の小道は 2cm、花柄は長さ2から 20mm になり、肺褐色の難毛が密生する。茎は多数回分子するが、側生の枝は短いので、副花序はやや水上に見える。双方は、 緑色、長さ13から 14mm、計10から 12mm になる小径から、金状筒型で、雲毛と肺褐色の縮れ毛が密生する。双方辺は11から12列あり、双方中辺と双方外辺の上半分が紫色を帯びた暗緑色になり、双方外辺は強卵径で、長さ4から 5mm、上部はお上に1から 2mm 伸びて短く反極する。 頭花は筒状花のみからなり、果敢の長さは11から12ミリメートル、色は淡べに紫色から白色になる。果実は長さ5ミリメートルになる。痩せかで、笑色いで、暗視褐色の連続しない情がある。肝毛は二輪性で、落ちやすい外輪は長さ1から2ミリメートル、花子にも残る内輪は長さ12から14ミリメートルになる。日本古有種。 本州の北陸地方に分布し、沿岸の平地から低山、時に山地帯の夏緑林や常緑林の林園などに生育する。和名、北陸東比連は、北陸東比連の意で、古代の律令制におけるごき嫌な道の一つである。北陸道の古い古称、北陸道による。種小名、北緑、シスも、北陸道による。新潟県の佐渡島、弥彦さん。 角田山には、双方辺の列数は11から12列と上記の典型的なものと変わりがないが、高さが20から50センチメートルと全体が小型で、双方の小道は約1センチメートルの共通型になる個体群が出現する。これらの個体群は典型的なものと混成することはなく、また中間的な形を介して典型的な形と連続的になることもない。 門田雄一は、この小型の植物の帰属は、今後の課題であるとしている。本種は、1981年刊行の、日本の野生植物総本スリーゴーベンゲルイでは、大大東ヒレン、サースレアニッポニカミク、サブスプ、ニッポニカを分類上の基本種としたアシュ、エスニッポニカミク、サブスプ、ホークロキューンシスキートム、として取り扱われた。その後の研究の結果、 講義の大大ヒレ連は、複数の種からなるとみなす方が妥当であるとして、2017年観光の海底審判日本の野生植物語では、角田雄一によって、独立種として扱われた。浅間日ご体、仙大ヒレ連も同様である。ありがとうございます。